のスプレーの疑惑というのは、すぐには死なないけどゆっくり苦しめて結局死んでしまうのではないかというものです。そこでこのスズメバチさらばをかけたオオスズメバチがまたニホンミツバチの巣箱に戻ってくるかを試します。こんにちは、週末予報チャンネルのまゆです。今回はスズメバチの対策商品の検証第2弾になります。その商品というのがこちら、スズメバチさらばです。この商品は殺虫剤ではなく、スズメバチを殺さずに追い払うということを謳っているんですが、とあるとても有名な YouTuber の方がこの商品を使ったところ、スズメバチが死んでしまってとても話題になりました。他の人が試しているように、虫網でスズメバチを捕獲してこのスプレーをかけると、確かにスズメバチが死んでしまうことが多いです。殺さないというのは嘘なんでしょうか。ですが、わざわざ虫網でスズメバチを捕まえてこのスプレーをかけるということは普通はしないですよね。想定されている使い方とは違うんじゃないかなと思いました。そこで前回、ニホンミツバチを襲いにやってきたキイロスズメバチにこのスズメバチさらばをかけて、また襲いに来るか試しました。すると3匹中2匹は戻ってきました。自由な状態のスズメバチにこのスズメバチさらばをかけた場合は、おそらく死ぬことはないと思われます。はい、今回は前回キイロスズメバチで試した時と同じ方法で世界最大のオオスズメバチが死なないか検証したいと思います。それではスタート。はい、オオスズメバチは世界最大のスズメバチです。ミツバチの巣を集団で襲って巣に侵入して、幼虫やサナギ、ハチミツを奪ってしまいます。オオスズメバチは土の中に巣を作るんです。この辺りは山に囲まれているので、どっかにオオスズメバチの巣があるんじゃないかなと思います。オオスズメバチの働きバチは1日に100キロも飛ぶので、何キロも離れた巣から襲いに来ることもあるようです。オオスズメバチは集団で狩りを行うのが特徴です。フェロモンを放出して近くを飛んでいる仲間が集まってくるんです。スズメバチさらばをかけるとオオスズメバチはおそらく逃げ出して飛んでいくと思いますが、それだけでは検証は不十分です。飛んでいったどこかで死んでしまっているかもしれません。このスプレーの疑惑というのは、すぐには死なないけどゆっくり苦しめて結局死んでしまうのではないかというものです。そこでこのスズメバチさらばをかけたオオスズメバチがまたニホンミツバチの巣箱に戻ってくるかを試します。秋が深まるにつれてオオスズメバチの餌の昆虫が減っていき、リスクを冒してミツバチの巣を襲うようになります。ミツバチの巣は大量に餌がある魅力的な場所なので、おそらくまた戻ってくるはずです。はい、それではまずオオスズメバチを虫取り網で捕まえます。いやー、オオスズメバチはフェロモンで仲間を呼ぶので、手早くやらないともしかしたら他のオオスズメバチに襲われる危険性もあるかもしれません。なのでささっとやりたいと思います。決して真似はしないでください。はい、今1匹捕まえました。ちょっと網を噛んでいたので、網をめくって今虫取り網で覆いかぶせています。はい、手早く行きたいですね。よし、 OKOKOK、 ピンクつきました。はいはい、行きます。ついたか。ついてないんだ。行きます。あ、逃げた逃げた。はい、1匹目のオオスズメバチにピンクのマーカーをつけてスズメバチさらばをかけたところ、慌てて逃げていきました。ピンクの帰りを待ちたいと思います。はい、ちなみになんですが、こちらのポスカは西洋ミツバチのマーキングに使われているものなので、このポスカでオオスズメバチが死んでしまうということはまずないと思います。はい、2匹目が来ました。
どこ行った？あれ？あ、いるいるいる。どこ？あ、いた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 。今度は水色をつけたいと思います。背中につけたいんですが、おー怖い怖い、もう一匹来てますね。もうちょいつけさせてください。よいしょよいしょよいしょ。ちょっと少ないかな。こんなもんでしょうか。はい、それでは水色にいきます。こっちが来ちゃあ、今こっち。はい、水色先にかけちゃいます。あ、逃げた逃げた逃げた。はい、次3匹目のオレンジにスズメバチさらばをかけます。かかりました。あ、やっぱ逃げていきますね。はい、水色のマーカーをつけたオオスズメバチが帰ってきました。マーカーをつけてスズメバチさらばをかけてからまだ5分も経ってないですよね。あ、今そこの木の上にいますね。まあ、こうか。はい、今度オレンジが帰ってきました。オレンジも、3匹目につけたばっかりなので、この今さっきにつけたばっかりなんですが、あっという間に帰ってきました。もう一回がっつりかけてみましょうか。はい、オレンジには2回目スズメバチさらばをかけました。これで戻ってくるのでしょうか。はい、また今度は水色が帰ってきました。慌ただしいですね。これです。4匹目のオオスズメバチが来たので捕まえます。はい、次は黄色ですね。黄色のマーカーをつけていきます。こうして上に誘って畳んで、よし、 OK。 はい、それではイエローにスズメバチさらばをかけます。よいしょ。どこ行った？あ、まだ網の中に出てきた。お、逃げてた。くそ。はい、イエローが戻ってきました。あー、またどっか行ってしまいましたね。イエローにスズメバチさらばをかけたのが、まあ、15分から20分くらい前だったんですが、初めて1回目戻ってきてくれました。よし、はい、5匹目捕まえました。この緑のポスカつけます。よいしょ。
はい、それでは5匹目にスズメバチサラバかけます。だだだ、ちょっと入れました。はい、5匹目に、緑のポスカをつけました。スズメバチサラバをかけるときに少しだけ網の中にとどまってしまいましたが、すぐ出したので大丈夫ではないかなと思います。それでは5匹の帰りを待ちたいと思います。ピンクが帰ってきました。ピンクのマーカーをつけてから3時間ぶりぐらいでしょうか。網に着地してくれると分かりやすいんですが、あ、黄色も帰ってきたよ。黄色黄色、イエロー、イエロー、すごい、こっちイエローです。すごい、ピンクに続いてイエローも帰ってきました。元気そうですね。はい、他の仲間と仲良くしてますね。スズメバチサラバの匂いがついても仲間から嫌われることはないみたいですね。あー、なんか微笑ましい。何してんだろう、毛づくろみたいな感じかな。カミカミしてますね。はい、5匹のオスズメバチにそれぞれマーカーをつけてからだいたい3時間くらい観察していました。一番最初につけたピンクはずっと見ていなかったんですが、つい先ほど戻ってきていました。2匹目につけた水色のオスズメバチですが、スズメバチサラバをかけた5分後くらいにすぐに帰ってきて、その後見かけていません。3匹目のオレンジのオオスズメバチはスズメバチサラバをかけてだいたい1時間半後ぐらいに1回帰ってきました。4匹目の黄色のオオスズメバチはつい先ほどピンクと一緒に帰ってきていましたね。その前にも何回か帰ってきていましたが、ちょっと素早すぎて撮影が追いつかなかったりしていました。5匹目の緑のオオスズメバチですが、スズメバチサラバをかけてから見ていません。一切見かけていないのは緑のオオスズメバチだけですね。はい、最初の方はオオスズメバチがたくさん来ていて、どうやらこの巣箱を偵察しに来ていたようですが、観察しているうちにだんだん来なくなっていって、どうやらここは餌場にはならないかなと思っていなくなったのかもしれません。ですがその後も偵察を繰り返しているようなので、またオオスズメバチがたくさん来る可能性もありますね。はい、今回ミツバチの巣箱にやってくるオオスズメバチにスズメバチサラバをかけてみても、この間の黄色スズメバチと同じように戻ってきました。死ななかったのはかかった直後に逃げたためだと思います。オオスズメバチは時速数十キロ以上の速度で飛ぶため、飛んでいる間に体に付着した成分が落ちるんじゃないかなと思います。他で報告されているように網で捕まえたスズメバチにかけてそのまま置いておくと、確かにスズメバチは死んでしまいます。スズメバチが嫌う匂いの食品添加物を使った製品ですが、スプレー噴出のためにジメチルエーテルが入っているからでしょうか。黄色スズメバチの時と同じで、飛んでいるオオスズメバチにかけて使えばすぐに飛んで逃げて成分が落ちるので、あまり死なないのではないかと思います。はい、オオスズメバチは死にませんでしたが、割とすぐに帰ってきました。黄色スズメバチで、あ、え、あ、ブルーじゃん。今のブルーだった。ブルー。はい、今一瞬ですが水色の子が帰ってきました。どうやらパーッと飛んできて、ちょっと様子を見てすぐに帰ってしまっているようです。こういったことが結構何度かあって、なかなか撮影が追いつかないということが何度かありました。はい、黄色スズメバチで試した時に追い払ってもすぐに帰ってきていたら意味ないんじゃないかといったようなコメントをいくつかいただきました。これって養蜂に使えるの?と思った方もいらっしゃるんじゃないかなと思います。
確かに使うことはありませんが、使いたいシーンが一つだけあります。それはオオスズメバチがミツバチの巣を占領してしまった時です。ミツバチの巣を襲いにやってきたスズメバチが人を襲うことはなく、関心を示すこともありませんが、巣を占領した場合は確保した餌場を守るために近づいた人を攻撃する場合があります。殺虫剤では反撃されてしまうこともありますし、周囲のミツバチを殺してしまうのでスズメバチさらばをかける方が良さそうです。ニホンミツバチも多少嫌がりますが害はありません。はい、今回はオオスズメバチにスズメバチさらばをかけてみて死なないか検証をしてみました。5匹のオオスズメバチにマーカーをつけてスズメバチさらばをかけたところ、4匹帰ってきました。前回キイロスズメバチで試した時も3匹中2匹が帰ってきたので、大体死なないということが分かりました。今回帰ってこなかったオオスズメバチも、もしかしたらここには帰ってきていないだけで別のところで狩りをしているのかもしれません。はい、以上で検証を終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。このチャンネルではミツバチやスズメバチの生態を紹介したり、趣味でニホンミツバチを飼育するためのノウハウを発信していますので、興味がある方はぜひチャンネル登録お願いします。この動画が参考になったという方はぜひ高評価もお願いします。それではまたお会いしましょう。さようなら。